こんにちは、金黒です。今回はほぼ日手帳2016年はツールポケットにしました、そんなお話です。こちらの手帳は現在私が使っているほぼ日手帳のカズンっていう手帳です。手帳カバンの方は別売りなんですが、ポーターでおなじみの吉田カバンとほぼ日手帳がコラボレーションして作ったベースっていう手帳カバーを現在は使っています。来年使う予定のこの手帳とカバー、注文していたものが今日届きました。早速開封してみます。開けますとメッセージが出てきました。人はそれぞれ小さな公園だ、木々があれば鳥が遊び、笑顔があれば人が集まってくる、公園を荒野にしてはいけないよ、そんな言葉が書いてました。開けてみますね。伝票が入ってました。手帳以外に3つ注文しています。ちょっとした小冊子が入ってました。開けてみますとこんな感じでお客さんの声が書いてるみたいですね。後でちょっと読んでみます。こちらがメインの手帳です。来年もこの吉田カバンとコラボレーションした手帳で、今年のものはツールポケットっていう商品です。それから手帳本体が入ってました。全国ロフト手帳ランキング2005年から2015年、11年連続第1位、このロフトで第1位の手帳がこのほぼ日手帳です。全国のロフトでもこのほぼ日手帳を買えるんですが、インターネットで注文するとこのボールペンと、あとこのティッシュケースが付録で付いてきます。一緒に注文したものとしては、この A5 サイズのほぼ日手帳と一緒なサイズの A5 版のクリアポケットのこういうファイルも一緒に買いました。一言手紙が書ける一筆線も2つ買いました。早速この来年の手帳カバーに手帳を挟んでみます。袋を開けますと、ツールポケット、知っておいてほしいこと、ちょっとした説明文が載っています。触ってみた肌触りとしてはなんかレザーみたいな感じなんですが、こう実際の素材としては高密度キャンパス、ウレタンコーティングというふうに書いています。キャンパス生地らしいですね。この上の2つのホックが開けてみますとポケットになってるんですが、こちらの方ホームページの歌い文句では iPad mini が入るっていうふうに書いてたんですが、正直見た感じちょっと小さそうなんですね。手帳よりもちょっと不安なんで先に iPad mini の方入れてみますね。あ、なんとか入りますね。スマートカバーつけない方が入れやすいんだと思いますが、私は iPad スマートカバー使ってますんで若干ではありますがきつい感じがしますが、まあ、使ってるうちに入りやすくなるのかもしれません。ちょっとホック止めてみましょう。問題なくホックも止まりそうですね。 iPad mini に入れるとちょっと厚みが増しました。次にこの手帳カバーに手帳を入れてみますね。厳重に包装されています。手帳と一緒にガイドブックがついてました。なかなかセンスのいいイラストの裏側が取扱説明になってるんですが、一部このクロスワードパズルもついてました。手帳入れてみますね。手帳を入れるときはこのカバー、このやっぱホック外すのかな。そしてガバッと開けまして、こんな感じに開きますね。そしてここに手帳を挟み込むんだと思いますが、ちょっと挟み込んでみます。こんな感じの使い勝手ですね。片付けるときはこうパタンパタンと閉じて、最後にこうホックを止める感じ、こんな感じですね。本体と iPad を入れると結構な厚みにはなります。裏面にちょっとしたホックがついてますが、ここになんかアクセサリー止めれそうですね。私普段使ってる鍵ちょっと止めてみますと、まあ鍵と一緒に持ち運ぶなんかも良さそうですね。